多くの大義を解くそうだと試練の目が穏やかな暮らしを約束すると唐国の民も平和を享受し蒙古の皇帝フビライを称えております。天啓に従いその意をお伝えすれば我らにも平穏が訪れるのです。さあ皆さん、その身を大元国に捧げるならばここでひざまずきなさい。隅寺の僧兵が九郎太様と共にいらっしゃる。対馬に残された最後の望みだ。勝負しろ。讃えておったな。さぞ褒美が良いのであろう。断れば殺されるだけ。今は守り手の弟だけが頼りです。乗りを知っておるのか。戦自宅をしております。お連れいたしましょう。急げ。さあこちらです。あれはノリオが知ってのことか。杉寺を奪い返すまで蒙古に疑われぬよう従うふりをしようと。あやつが言ったのか。ええ、あなたを手本にしたと聞いています。クロード様から学んだことをよく話していますよ。道中とはなぜお戻りに。クロード様です。ノリオは港中におります。木を引け。そして小勢を両脇に送り込む。木を隠れ蓑にするのだ。酒井様、皆の者、酒井様とお話をしてまいる。よく来てくれました。こちらへ。杉寺を奪い返すつもりらしいな。稽古を積みました。十分なほど。見知った顔がおったぞ。赤島の者です。櫛寺にも使いを送りましたが誰も来ておりません。あんなことがあってはな。櫛寺なしでも杉寺は奪えます。あやつらが戦えると思うか。我らでこと足ります。ならばなぜ巻き込む。杉寺を奪えば戦に加わったおのおのが島中に話を広める希望の使いとなれます。それは我らではできぬこと。皆の力で勝たなければなりません。いつ攻め入るのだ。夜明けに仕掛けます。クロードと共に杉寺へ参ろう。おお、兼太の木はお仲間だけで取り戻したのですよね。心もとなく思いましたか。策通りにことが運ぶかずっと不安であった。兄や仲間がいなければ私も不安だったはず。兄にもいてもらいたかった。そばにおるはずだ。
皆に好かれておるのだな。兄の七光です。杉寺に攻め入るわけも知っていますし、ね、ここの民は下方者だ。街道を外れましょう。こちらへ。寺は杉林の向こうです。僧は捕虜にされておるのか。いえ、すぐには殺されないよう猛虎に従わせています。考えたな。間もなくです。息を吸え。止めたままでは戦えんぞ。わかりますか。我らも長い付き合いになるからな。ノリオ、クロード様、急ぎ駆けつけました。櫛寺が味方とは心強い。杉寺と赤島、櫛が一つにまとまりました。山門から攻めるのか。はい、その隙に両脇から敵を囲みます。俺はどうする。あなたは策に構わず思うままに戦ってください。みんな離れずについてきてくれ。今日死ぬ者は誰一人いない。たとえ倒れてもその名は永遠に語り継がれよう。あっちだ。
海様。寺を取り戻したな。ここで暮らしていた時は兄も方針も住職も生きておりました。今日からまたやり直せばよい。本堂へ行きましょう。何か盗まれていないか確かめなくては。さあこちらです。ノリオ、酒井様。どうした。この中に入ってはなりません。何があるというのです。いかなる害を受けても失うわけではありません。外側は無事のようですね。何も盗まれていないじゃないか。ノリオ。兄さん。の。牢から連れて行かれた時、てっきり。モコに全て教えれば、お前だけは逃がすと言われて。俺は生きてるよ。傷一つない。住職のことを言ってしまった。方針、櫛寺、赤島も。構うものか。ずっと耐えてきた。会いたくてな。こんな姿で生きられない。生きてくれ。ノリを頼む。やれ。酒井様、よろしいですか。ああ。ハーチュという名だそうです。そいつが兄を生きたまま焼き、手足を切り落としました。ハーチュとやらは死んだのか。まだ生きています。ノリオ、兄君は守り手らしく勇ましく死んだ。どこがです。ハーチュの所在は私が突き止めます。その後手を貸してください。いいだろう。雪が止んだら兄を弔います。Thank you.
堺様、いかがなさいました。範夫を探しておる。どこだ。炎上の遺灰を墓へ持って行きました。南の山の上です。探してみよう。助かった。ください。動くな。祈りが通じたようです。道中気をつけよ。お役に立つと良いのですが。
兄の炎上は寺にこもるよりも山野で過ごすことを好みました。あの猛虎の百個帳ハーチは見つかったのか？この近くの砦にいます。ノリオ、杉寺を束ねられるのはお主だけ。考えたくありません。敵討ちは僧の務めではないぞ。そうである前に弟なのです。ならば手を貸そう。一人で行くな。お望みなら。ハーチはどこだ？小児砦に。そやつで間違いないのだな。ええ、探し出して慈悲を壊せます。聞く耳は持ちませんが。もし立場が逆であれば、炎上は敵討ちを控えるように思う。つまり私が死に、兄が生きていたらということですか？その方が良かったのに。俺が代わりに切ろう。杉寺へ戻れ。とうに決めたことです。だが同じ鉄を踏むなよ。あなたと同じ鉄を。この戦で変わってしまった大勢の鉄だ。その鉄ならすでに踏みました。この先で小児砦を見渡せます。あなたに教わったことを生かしてハーチを追いました。人相はわかるか？その辺の猛虎と同じ人殺しの顔です。機会は一度しかないぞ。一目見ればわかります。では見つけたら迷わず切り伏せろ。犬め、ここから離れろ。ノリオ、腹が減ってるだけなんです。どうか命だけは。ノリオ、ただの野党だ。それでも今は許せなかったのです。少しは懲りたでしょう。進めば浄土に往生し、引けば地獄に沈むのみ。今のは兄がこの薙刀に刻んだ言葉です。櫛寺を賊どもの手から守った後に。守り手になった時か。炎上の苦しみは計りがたいが、お主に会うため耐えたのだ。兄は最後にこうつぶやきました。間違っていたと。何がだ？わかりません。ハーチュに最後の言葉はない。苦痛の叫びだけだ。休んでおいた方がいい。明日のために。そうしましょう。少しでも力を養っておかないと。ノリオ、どこだ？砦が燃えておる。ノリオは何をした？酒井様、お助けを。大変です。恐ろしい。何があった？ノリオが見かけた時は祈りが届いたと思ったのですが。杉寺へ戻れ。あとは任せろ。これは地獄のようなありさまだ。誰の所業だ？ノリオです。正気を失ったようで。勇気があるのか。燃えろ、その罪ごと燃えろ、人殺しめ。
怒りで薙刀を振ることはないと申したであろう。クロードと同じことをしたのです。おかげでハーチは死にました。杉寺の山門はもう開けません。この汚れた手では。どこへ行く？わかりません。火をつけた時、奴はまだ生きていました。私は叫び声を聞きながら喜びに包まれた。猛虎と同じです。もはやそうではない。やすやすと諦めるな。この島は未練や叶わぬ約束ばかりだ。だが守らねばならん。お主は杉寺最後の僧兵であろう。こんなことをしたんだ。かつての私には戻れません。元に戻れとは言っておらん。お主が信じた道からそれず進んでほしい。ありがとう、酒井様。杉寺で待っておるぞ。またあの兵器を。休んで。火を中止を。はい。
面倒ごとは嫌だ。何を恐れておる。ああ、これはこれは、いかがされました。恐れながら、お話ならば染谷の颯太と。村尾さんを探しておる、颯太だ。あなたが音に聞く、クロード。村の者が避けるぞ、なぜだ。見知らぬ者は恐ろしい。猛虎か賊か分かりません。悩まされておるなら手を貸すぞ。どうぞお構いなく、我らでどうにかいたします。助けはいらぬと申すか。村の敵は病と、そして飢えです。太刀では抗えません。それでよいなら承知した。どうも気になる。見て回ろうか。こちらへ。お話が。ただしあまり近寄らぬよう。なぜ隠れん。俺は村の者ではありません。我らの姿は見られん方がよいかと。この村は何だ。ここは誰も寄りつかない村で、数日前から佐藤さんの颯太の様子がおかしいんです。よくぞ話してくれた。用心して隠れておれ。何を隠しておる。こやつは溺れ死んだのか。女物の布切れだ。血の手形に爪の跡。誰かこの中に入れられて出ようとしたようだ。
皆男、切られておる。凍って穴を掘れなかったか。多くは病で死んだという話だが。人か何かが吊るされておったようだ。この村は何だ。大勢が村から出た。何者かが村を襲い、生き残りを連れ去ったようだ。だがどこへ。こっちに行った。あれは何だ。両手を縛られ、逃げようとしたが切られたようだ。むごいことを。足跡。
この方向で間違いない。百姓の家に逃げ込んだな。蒙古だ。さらわれた者は無事だろうか。Legyom harcinta! Csütkös, csütkös! Tessék! Én szólok, csak! Medicine bis. Some fish spice in your belt today. You too, Shweche. Ой, өнөөгөө чи хардаа. Тэд эннээс мултар чадахгүй. Тэр тэнд байгаа юу? Уцай, ямар тааш бэлэн байгаарай. Ахаад үчивөө өгтөр болгоно.
終わったぞ。皆を村まで送ろう。戻りたくありません。村の男どもは私らを猛虎に差し出したんです。男の骸があったぞ。ソータから守ってくれたものです。私らはここで暮らします。ですが何とぞ奴らに裁きを。任せておけ。奴らめ、見過ごしてはおけぬぞ。皆の者、出てこい。我が名は酒井。話がある。急げ。村の女から全て聞いたぞ。戦う術を知らぬ身です。従うしかありません。お主、それでも人か。皆もそうだ。どうかお慈悲を。全て私の案。罰は私一人に。心得たぞ。誰にも言わないからもう許してくれ。ダメだ。そうだ。おのれらも佐護から消えろ。戻ればソータに会わせてやるぞ。行け。これは何があったのです。猛虎にさらわれた女は助けたぞ。百姓の家に隠れておる。お主も行け。そうさせていただきます。